うっす、うっす、こんにちはっす、マッチでございます。ということで、ファイヤーカーニバル限定のモンスターシルク狙っていきます。2回目でございますね。はい、やっぱり火だからね、こうテンション高めの情熱で引いていこうと思います。僕が情熱を出すのはね、ゲームぐらいなんですけどもはい、どっちかっていうとね、もう青ざめてますんでねもういつ出会っても顔色悪いねって言われるぐらいのね人なんでね、引いていきましょう。前回はなかなか良い結果に終わったんで、今回こそフレイとあとカグ土、もしくはまあ前回みたいにアポロンがどっからともなく乱入みたいなパターンを狙っています。あと光諸葛がね、あいつも売っちゃったんで若干欲しかったりもしますね。さあ金卵、アポカリプス、ちょっと惜しいですね。元フェスゲンってところと光属性ってところではアポロンも光諸葛も惜しかったです。こいつね、なんかシステム組めるらしいじゃないですか、ポカリシステムカンナと合わせて。だけどスキル上げがね、ワンちゃんだからめんどくさいんですよね。あとダサい進化前はまだしも進化後が本当にダサい。パズドラ Z ではまだね、なんかかっこいいよねみたいなね、コロコロコミック11月号発売中みたいな、そんな感じの見た目してましたけど、ここに来るとちょっとやっぱさ、もっとかっこいいもんね、かっこいいキャラクターいっぱいいるからね。ルカが出たんで、あとミツキとフーで、ステッカーはコンプですか。前回からよく出ますね。ほら出た、ほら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 、前回ね、これお話ししてましたけど、1ドラがやたら出るっていうお話。でもね、よく見てください。この羽のデザイン。よく見たらイチゴなんですよね。すごいと思う、これは。いや、本当にね、思いつかないもん、こんな。尻尾に花を咲かせるぐらいなら、僕でも思いつきますよ。僕でも思いつくと思うんですけど、考えてりゃ。ね、このペンダントみたいなやつとかさ、持たせるとかさ、それ思いつくと思うんだけど、この羽をね、イチゴの切れ目にするっていうのはね、もう素晴らしいと思う。本当に。あとこの足とかもちゃんとブツブツあるしね。そこはすごいと思うんだよね。デザイン賞です、これ。グッドデザイン賞みたいな、あったはずです。それをね、与えたいですね。うわ、もうほんとなえる。ほんとなえるシリーズ、これ。ユニコーンライダーに続きね、クラーケンライダーということで、クラーケンこんなでかかったんだっていうね、進化前でね。浮いてんのは何なんでしょうね。月なのか、月こんな浮かないか。何でしょうね、これ。何がぷかぷか浮いてるんでしょうね、この黄色い玉みたいなやつ。まあね。何とも言えませんよ。なんでそのクラーケンという攻撃的なキャラにさ、回復生成をつけたのかっていう。任務ですか。ニムはこれ右手棒眼持ってるんですね。初めて知りました。でもね、剣か棒眼って言ったらどっちかにしなさいよって思いますよね。この棒眼捨てるのかな、剣で戦うときは。棒眼持ちながら剣振るーとさ、絶対弱いじゃんね。どうなんでしょうね。あなたはどう戦い抜くんでしょうか。知りません。ポーン、おー、ウリエル君ありがとうございますありがとうございます。ウリエル君ありがとうございます。プラスなし2体目。やっぱウリエルね、何体いてもいいと思うんですよ。いや、これ以上いらないけど、2体おっても損はないと思うんですよね。ウリエル、ウリエル、アレス、アレスとかでもね、なんか強そうなんでね、シーバドラさんのサーブは。そう思えば僕はウリエルをね、プラス以外では、ね、プラス付き以外で、わっしゃいわっしゃい、素晴らしい。ついにキバル5体目ですね。長かったな、5体引くまで。ようやくね、これ多分キバルパが組めると思うんですけど、1体進化前でプラス振っちゃってるんでね、まあ、よく言えばこの状態のバルにもプラスを振りたいっていう気持ちはあるんですが、いやー、出ますね、キバル。ね。いつでしょうね、引けなかったのが嘘かのように、水バルは前回出て、今回キバルが出て、ヒフェスってもしかしたらすごいんじゃね。ハクちゃん、ハクちゃんはこれ書いてる人が好きなんでね、鈴木さんっていう方なんですけど、この人のね、書くね、僕タッチが好き。
絵も好きなんだけど、この塗り方とかすごい好きなんですよね。だから取っとく。5000ポイントは他のやつらができるから、白の代用はできないからね。よう、ウォータードラゴンナイツ、こいつだけ唯一顔出してますよね、龍剣士で。多分ね、イケメンですけど、進化前もだいぶイケメンですけどね、もう銀玉という点で嫌なイメージしかありません。おっと、もうキバルで運を使い果たしたか。はい、あと三月だけです。これ進化後とかで三月が出てきてうひょーってなるパターンな気がしてくるんですけどね、それはぜひとも避けたいところです。あ、何この持ってなかった列伝。バールだ。なんですか、ここに来て僕は煽ってるんですか。お前この前まで持ってなかったよねみたいなキャラクターがずんどこずんどこ出てきますけどね。じゃあこの流れでいくと天ルシがもう一体出てきたりとか、あとはそうですね、僕が長年弾けなかったモンスターっていうと、苦戦したのは特にアルテミスとキバルだったんで、その他はそんなね苦戦した記憶ないんですけどね。銀率ひどいね。あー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 あああ、ゲームオーバー。3体所持ってなかなか見れませんね。しかもこいつプラスなしで出てくる、こいつプラスなしで出てくるからまた腹立つんですよ。おいおいおい、何やってんの。そんなに三月出したい。ドラゴネットちょっと取っとこうか。3000ポイントはウルキマイラにやってもらえばいいんでね。ドラゴネットは、まあ、ファフニールのためにもいっぱい取っておきましょう。ドラゴンライダー、ドラゴンライダー、ドラゴンライダー、ドラゴンライダーはなんかね、なんかプロジェクトで強いらしいんですけどね。こいつでも出たら強いんですかね。またそれは違うか。だからさ、もう出てくんなって、怖いんだってお前、もう恐怖症。国滅機動竜ディアデムかっこいいんだけどね、7体所持ってなかなか見れないと思います。さあ、そしてラスト、まあ、これでやめます。ちょっと思いのほか美味しかったんで、まあ、ここでやめましょう。もうシルクはいいかなって思い始めました。よし、金玉、ここでシルクがドドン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 。ライラミラライラはいらない。はい、ということで、今回の成果としてはウリエル2体目バー、煽りのウリエル、煽りのバール、そしてキバルでしたね。いやー、これが出たんで全然非常に嬉しかったです。いいな、この状態もやっぱいいな。なんかずっと求めてた形みたいな、この状態にプラス振ろうかな。じゃあ今度は、一応最終進化は3体いるんでね、まだ作りたきゃ弾けっていう話で、まあキバルは弾きたくて弾けるもんじゃないんですけど、まあ欲しいキャラがいっぱいいるってことはいいことだと思います。ということで、今回も弾けませんでした。親父ザビから LINE 来ました。今日バイト終わったら行くわって。いや、今日はね、ちょっとね、友達とマイクラする予定があるからね。あ、でもな、みんなキャス見たいとか言うんだろうな。困るな。まあいいや、ちょっと様子見るか。はい、ということで、終わります。フレンド募集の方行きましょう。はい、キャタピーさん。すごい、キャタピーや、キャタピー。あ、ちゃんとアイコンにキャタピーがいる。カリンとキャタピーがいるよ。許すまじ、奥さん激しい、意味深、カリンちゃん募集です。ということで、アルテミスが奇跡の根性を発動してね、倒してくれたというね、くれたって言っちゃったけど。もうね、やめて、本当に。ゼウスバルカン、かっこ、貴族性強化ってね、ひどすぎない、あれ。もうみんなからね、ガチャから出ましてありがとうございますってリプライと共にね、ちょろちょろ紛れてくるんですよね。なんか出てきましたとか、アルテミス倒しちゃいましたって。送らんでいいっちゅう。こっそり倒しとけって。いつも思うんですけどね、うん、いやでもすごい、はい、ということで、
すごいね、この根性は。普通に。で、募集してるフレンドは、ネプドラと、イズイズと、カリンカリンカリンということで、ひたすらカリン募集ってことですかね。ID は 222-198-087 でございます。ということで、ぜひぜひ、カリン使ってる方や、水属性ね、ネプドラとか、あとはリュウネかな、使ってる方、申請してみてはいかがでしょうかということで、キャタピーさんでございました。以上、ナッチでございました。バイバイ。